司法書士試験合格ならリアリスティック一発合格松本基礎講座。司法書士試験の講師の松本と申します。リアリスティックチャンネル、今回のテーマはどっちが稼げる、開業司法書士と勤務司法書士、このテーマでお話をしていきたいと思います。なんだお金の話かよと思うかもしれないんですけれども、これ気になる方多いと思います。司法書士の資格を取った方はほとんどの方が司法書士の資格で生活をしていきます。そうなったらどれぐらい稼ぐことができるのか、開業と勤務で違いがあるのか、当然気になると思います。そこでこの動画でできる限り信頼のおけるデータ、それをもとに開業司法書士と勤務司法書士の収入、それを探っていきたいと思います。今できる限り信頼のおけるデータと申し上げたんですけれども、ネット上には信頼することが難しい、それ何が根拠なのと思われるようなデータもあります。例えば司法書士の収入に関して、部長だとこれぐらいですよ、課長だとこれぐらいですよ、そういう情報があるんですけれども、司法書士って部長とか課長とかほとんどないんです。そういう役職になりません。大手法人だったらありえなくはありませんけれども、普通の事務所で部長の司法書士とか課長の司法書士とかいないんですね。そういうのほとんどないんです。なのでネット上の情報、この YouTube もネット上の情報の一つにはなるんですけれども、ネット上の情報の中にはそれ何が根拠なのと思われるようなデータもあります。そこでこの動画ではできる限り信頼のできるデータ、具体的に何かと言いますと、日司連、日本司法書士会連合会という公の組織があるんですけれども、全国の司法書士の登録などの業務を行っている、そういう組織になります。弁護士さんだと日弁連というのがあります。おそらくニュースとかで聞いたことあると思います。その司法書士バージョンが日司連、日本司法書士会連合会だと思ってください。その日司連が2020年に全国の司法書士に対して調査を行いました。その調査の中で2019年の前年の司法書士の収入とかを聞いているんですね。でその調査結果が司法書士白書2021年版という書籍に載ったんです。この動画ではその書籍に載ったデータ、それをもとにお話をしていくということになります。ということでこの動画ではこちらの2つの話をしていきます。まず1つ目、開業司法書士の売上所得、2つ目、勤務司法書士の年収、この2つの話をしていきたいと思います。はい、ではまず一つ目の話からいきましょう。一つ目が開業司法書士の売上所得、こちらになります。では先ほど申し上げたデータ、それを見ていきたいと思います。まず最初にお示しするのが開業司法書士の売上、このデータになります。こちらをご覧ください。これが先ほど申し上げた2020年に行われた、日連が行った調査になります。その調査によりますと、全国の司法書士1900人が答えたんですけれども、このような結果になりました。ちなみに回答が1900人なんですけれども、全国の司法書士は2万人ちょっとになります。つまり1割弱の方が答えているということになります。1割弱もの方が答えたら統計上は問題ない、だいたい司法書士全体の実態、それを表している数字かなというところです。はい、ではですね、見ていきたいんですけれども、1億円以上、1億円プレイヤーと言われる方ですね、1億円以上売上を上げている方はこれ全体の 1.1% になります。この数字はかなり少なくなっているということですね。次、5000万円以上、これ1億円未満ということになりますけれども、これが 4.3%、 ここまででだいたい 5% と22人に1人という数字になります。次、1000万から4999万円、これ結構幅があるんですけれども、これで 47.1% になります。ここまでで5割に到達したということになります。次、750万円から999万円が 11.4%、その次、500万円から749万円もほとんど変わらず 11.9%、 その次少し増えまして、200万円から499万円が 13.7%、 次1万円から199万円、これが 8.4%、 最後0円と答えた方が 2.4% になります。最後の0円という方は仕事をしてない方だと思います。例えば育児とかに専念してたり、他の仕事をしてたりして、とりあえず登録だけ残しているという方ですね。きちんと仕事しようと、仕事取ろうと思ってゼロ円になるということはほぼほぼありえないんですね。例えば他の司法書士から紹介を受けたりとか、あと他の司法書士の仕事を手伝うとか、そういうことをしたりして売り上げ上げるということはできますので、ちゃんと仕事取ろうと思ってゼロ円ということはほぼほぼありえませんので、これは単に登録だけ残ってる方かなと思います。こちらの数字なんですけれども、このデータを見るとわかることなんですけれども、1000万円を超えている方が5割以上いるということになります。で、1000万円というのが一つの基準になるんです。個人事業主
とか法人、小規模な法人になりますけれども、個人事業主とか小規模な法人である程度売上が立っていると言えるのがこの1000万円なんです。なんでかっていうと、1000万円超えてくると基本的に消費税の納税義務が発生します。2年後からということになるんですけどね。ただこの制度は今年から始まるインボイスという制度によって変わってくるんですけれども、とりあえず現時点ではこの1000万円が一つの基準になると、消費税を納めるか納めないかということで一個基準になる数字ということになります。その消費税を納める事業者、これがですね半分超えているということは、なかなか売上は立っている業種だと思われます。これなんですけれども、例えば隣接資格であります行政書士さん、その売上と比べるとかなり司法書士の売上は高くなっております。で、行政書士さんとの売上比較した動画があります。こちらの動画になります。この動画概要欄にリンクがありますので、後でよかったらご覧いただきたいんですけれども、隣接資格である行政書士さんと比べてもかなり売上は立っている仕事なのかなというところです。ただ気をつけていただきたいんですけれども、これは売上になります。売上というのは全部それが使える金額ではないということなんですね。ここから経費、それを払っていく必要があるということです。司法書士の場合はこれ売上原価というものはほとんどないんですけれども、当然経費というものはかかってきます。経費というのは事務所の家賃とか光熱水費とか、あと人を雇っているんだったらその人件費とか、その雇っている人のですね社会保険料とか、そういったものがかかってくるわけです。ではそれを引いた数字がどれぐらいになるかっていうと、それがこちらのデータになります。これが経費を引いた金額ということになります。経費を引いた金額になりますと、1億円以上の方が 0% になって、5000万円以上の方が 0.05%、 1000万から4999万円、ここが 12.8%、 さっきここがですね 47% 程度あったんですけれども 12.8% に下がってくると。でその次、750から999万円が 9.1%、500から749万円が 15.2%、200から499万円が 21.1%、1万円から199万円が 18.7%、0円が 23.1% ということで、所得になると金額はこれぐらいまで下がってくるということですね。このデータを見ると、真ん中、中央値というものですね。中央値というのは、ちょうど真ん中の位置に位置する人。それがどこに来るかっていうと、200から499万円になります。かなり499万円寄りにはなりますけれども、なので、だいたい450、60万円ぐらいかなと思われますけれども、ここが中央値になるということです。ということは、真ん中の人って、年収500万円近くしかないのと思うかもしれないんですけれども、これ、年収ではありません。で、年収というものが法律上の定義がないんですけれども、私なりに定義しているものがありまして、年収というのは、この開業司法書士とか自営業者の年収ですね。これは売上マイナス、会社員や公務員の方ではかからない費用、それを引いたもの、それが年収になるかと思います。会社員や公務員の方の年収は、これは額面になります。給与明細の通常一番左上に書いている額面ですね。これを年収というのが通常なんですけれども、開業司法書士、自営業者が売上を年収と言ってしまうと、これは明らかに間違っているということになります。なぜかというと、会社員や公務員の方でかからないような経費、これがかかるんです。事務所の家賃とか光熱水費とか、人を雇っていたらその人の人件費とか、これがかかってきます。ではそういった会社員や公務員の方でかからない経費、かからない費用、それを引いた数字がこのお示ししているですね、この所得金額になるかっていうと、実はそうではないんです。もちろんその金額は引くんですけれども、それだけではなくて、例えばですね、自分のプライベートでも使うですねスマホ代を経費として一部計上していたりとか、あとはですね飲み代、これ誰かとの飲み会代、それを経費として計上していたりとか、あと自宅で開業している人は自宅のですね家賃のうちその半分を経費に計上していたりとか、つまりこれ会社員や公務員の方が自分のですね収入から払わないといけない、さっきのですね年収から払わないといけない金額、それもですねかなり経費として計上しているというのが通常の個人事業主なんです。ほとんどの方がこれかなり経費に計上してしまってます。なのでさっきの売上から引かれた経費というのは、会社員や公務員の方ではかからないような費用だけではなくて、会社員や公務員の方が自分の収入から払う、例えば
家賃の一部とか携帯代とか飲み代とか、それもですね実は結構計上してると考えられるんです。なのでこれが実質年収になるわけではないということです。では実質年収がいくらなのかということで気になると思うんですけれども、それは申し訳ないんですけれども、正確な金額は分かりません。これ一人一人のですね司法書士に、じゃあどういったものを経費として計上してるんですか、あなたは家賃、これ家賃というのが事務所の家賃ですか、それとも自宅兼事務所の家賃ですかとかいうことまで一個一個全部聞いていかないと分からないので、それを知る手段はないかなというところです。ただほとんど確実に言えることは、この所得金額と、そして先ほどお示ししたこちらの売上金額ですね、この間になるということになります。この売上金額を超えるということはほぼありえませんので、この売上金額とまた切り替えますね、この所得金額、この間ぐらいの金額が実質年収ということになるかと思います。これは推測にはなってしまうんですけれども、おそらく1000万円台かなというところです。実質年収は1000万円台、それが後半になるか前半になるかはわからないんですけれども、個人的には後半かなと思ってるんですけれども、だいたい実質年収は1000万円台ぐらいになるかなと思います。所得がこれぐらい落ち着くってことは、実質年収は1000万円台ぐらいというのが多いんです。はい、では次二つ目の話いきましょう。二つ目は勤務司法書士の年収になります。勤務司法書士の年収についてもデータをお示ししていきたいと思います。こちらのデータになります。このデータの根拠は先ほどの開業司法書士と同じで、2020年に日司連、日本司法書士会連合会が全国の司法書士に対して行った調査になります。2020年に行いましたので、前年2019年、令和元年の年収を聞いているということになります。勤務司法書士の方は回答数が606人ということで少し少なくなっております。やはり開業の方の方が答える割合が高いんですね。勤務だと正直自分とそんな関係ないなと、このアンケート調査は別に答えなくてもいいやということで答えない人がちょっと増えてるのかなと思われます。はい、ではですね、勤務司法書士の年収データを見ていきたいと思います。2000万以上の方が 0.5%、 これは事務所の中心ナンバー2の中でもですね相当重要なポジション、これをですね取っている人かなと思われます。次、1000万円から1999万円、これが 2.5%、 1000万円プレイヤーですね、1000万円超えてる人がここまでで 3% ということになります。次、800万円から999万円、ここら辺までは世間的にも高所得というかなと思うんですけれども、これが 6.1%。 次、600万円から799万円、これが 12%。 その次、400万円から599万円、これが 34.3%。全国の平均、民間も合わせた平均がだいたい400数十万になりますけれども、そこに位置する人が勤務司法書士も一番多いということですね。次、200万円から399万円、これが 33.3%。 次、0円から199万円が 9.6%、 最後0円が 1.7% となっております。この0円というのがちょっと理由がわからないんですけれども、勤務で雇われていて給料もらわないということは当然ありえません。給料払わなかったらそれ違法になってしまいますから、もしかしたらこれ病気で療養しているとか、ただ1.7% もいるかなってところなんですけれども、ちょっとこれはですね理由がわからないということになります。で、0円から199万円というのはこれはですねフルタイムではないかなと思います。これパートでですね週 2,3 働いてるとか、司法書士でもいるんですね。例えばですね、お子さんが小さくて、やはり女性の方が多いんですけれども、まだお子さんが小さいので週 2,3 司法書事務所でパートするとかいう方もいますので、そういった方がこの0円から199万円の中に入ってるのかなと思います。で、これ一番のボリュームゾーンが400万円から599万円になるんです。これ民間も合わせたですね全国の平均年収というのが今だと400万円台前半、だいたい430万とかになりますよね。なので勤務司法書士のボリュームゾーンもそこに来ます。ただこれ全体としては実はですね民間よりも少し高めということになります。民間のデータこれと比べるとですね少し高めになるんです。なのでちょっとだけ高めということなんですけれども、大幅に高いということはないということです。民間よりもすごい高収、例えば1000万円プレイヤーばかりということではないんですね。これが勤務司法書士の現実ということになります。で、この勤務司法書士の年収、これはですね、おそらく本当にですね、会社員公務員の方と同じ年収だと思います。額面ですね。給与明細の左上の金額、それを合計した金額、それをですね、答えていると思います。あるいは源泉徴収票にですね、書かれる額面ですね。左上に書かれる額面、これを答えていると思われます。ということで、この動画の結論なんですけれども、私の結論としては、やはり開業司法書士の方が稼げるということになります。開業司法書士の実質年収に関しては、
推測になってしまうんですけれども、おそらく1000万円台になると思います。私の個人的な予想としては1000万円台後半になると思うんですけれども、1000万円台には乗ってくるかなと思うんですね。しかし勤務司法書士の年収、このデータにあります通り、真ん中は400万円から599万円。だいたいですね、500万円ぐらいになると思うんですけれども、ここが真ん中ということになりますので、やはり稼げるのは開業司法書士ということです。ただもちろん開業して誰でも稼げるわけではないので、それは人によるというのはどこまで行っても付きまとってしまうんですけれども、統計から見ると開業司法書士の方が稼げるということですね。これがこの動画の結論ということになります。はい、ということで開業司法書士と勤務司法書士の収入その比較をしていきました。できる限り客観的な、できる限り信頼のおけるデータを元にしてお話してきたんですけれども、どうしても実質年収とか正確にわからないとこがあるので、それは一部推測が入ってしまったということにはなりますけれども、かなり客観的な実態に近いお話はできたんじゃないかなと思います。この動画ぜひ参考にしていただければと思います。はい、では今回も最後までお聞きいただきましてありがとうございました。リアリスティック一発合格松本基礎講座。合格実績ってすごいの？合格者数は5年連続2桁。カリキュラムはどうなってるの？丁寧な導入から始まる充実したカリキュラム。教室に通えなくても大丈夫？受講スタイルは自由。パソコンでもスマホでも。テキストは何を使うの？講師自身が執筆、試験範囲をカバーしたテキスト。法律学習が初めてでも大丈夫？リアリスティックテキストは初心者でも分かりやすい。記述って難しそう。合格に直結する松本式だけの記述対策。困った時相談できるかな？受講後のサポートも充実しています。割引があると嬉しいな。さまざまな受講生に向けた割引制度もたくさん。詳細は松本基礎講座で検索。